左方向です。水確率 40% です。閉園ですか？もちろん中は見れないですよ。もう今全部コロナで見えないんですけど。そういうことですか？ただ外から見るだけだったら見えますけど、そこから。ああ。見るだけだったら、そこからですね。見える。あああ。じゃあ、はい。
的地付近です。音声案内を終了します。お疲れ様でした。この後の天気は雨のち晴れ、降水確率 40% です。乗っとるやないですか。この先一時停止です。霧島高等学校の近くか。花月へ。まもなくローソン手前を右方向です。その先5キロ以上道なりです。よいしょ。ローソン手前。右方向です。おお、すげえな。こ
します。お疲れ様でした。この後の天気は曇りのち晴れ、降水確率 20% です。大吉。
的地付近です。音声案内を終了します。お疲れ様でした。この後の天気は晴れ、降水確率 40% です。はいはい6階でございます。おあとはそれに乗ってください。